はい、適当ソング。今日はアウターの竹詰めですね。一番安くどうしても直してほしいっていうことになったんで、本来はこういうの見返しついとってそういうのほどいて直すんですけども、このままシャツみたいに叩き縫うって感じで直すことになりました。でそれで2000円もらっています。そんな直し方でいいらしく、一重で裏地も結構上の方にあるんで、大幅に詰めるんですけど、それも可能だなという感じで、品質表示あるんでそれだけ移動する必要があるかなって感じです。ギリギリ動かさないでいい気がするけど、これちょっとどかさなきゃダメですね。とりあえず裁断の時は気にしないでいけそうなんで、それでやってきます。ぺったんこにしても一気に切っていこうと思います。17センチなんで、ステッチ幅を見ます。約 2.2 ぐらいなんで、2.5 と1センチの三つ巻きにするんで、3.5 で縫い代をつけて切ってきます。で 3.5 なんで計算すると何ぼかな、17-3.5 13.5 で切れば、17センチ詰めることになるんで 13.5 で切っていきます。でここ一応指で確認して 13.5 のとこハサミ入れます。はい、これはもうサクッと直します。はい、ここですね。はいはい硬いね。はい、こんな感じで切れました。であとは縫い代をつけていく感じです。でこれ作業しづらくなりそうなんで前開けてきます。でチャコ 2.5 1センチ、2.5 1センチはもう間違えた、1センチと 2.5 棒見せですね。1センチと 2.5、 1センチ 2.5、 これは結構こまめに打っときます。はい、1センチ 2.5、 1センチ 2.5、こんな感じで、あとは糸等を選んできます。で30番でいきたいですけど、なかったら最悪50番、色重視の方が良さそうなんで、これは目立たん色を使っとるんで、まず30番。微妙にない気がしますね。緑のがないっすね。
これでいきたいんだけど、これ多分20万以上だな。ちょっと悔しいですけどないかな。残念、いい色がないですね。糸が切れないことを祈るって感じで、50とかおそらく絶対あるんで、60になっちゃうね。これはほぼ近い。これよりもうちょい薄い。これだとカーキっぽくなっちゃうな。こっちの方がいい。こっちの方がいい。サクッと決めたいんですけど、意外とピンとくる色がないじゃない。とりあえずこれでいきます。はい。と思いきやほぼ一緒なんですよね。あ、これいいかもしれないな。こっちの方がいいんでこっちにします。しかもこっちは50番っぽいんで、ラッキーって感じで。はい。で、必ず試し縫いはした方がいいんで、ここで三つ折り運針等を確認して、大丈夫そうですね。ほぼ同じだ。で、いきたいと思います。で、まず品質表示があったんで、こいつを移動させたいっちゃさせたいですね。ここに来ちゃうんでどうしようかな。地縫い取ってギリギリでこうなるから、ロックをほどくと厄介なことになるんで、ちょっとここでギリギリで一旦ぶった切ります。で、この際で切ります。ロックを切ると手間がかかるんで、これをどうするかっていうと、中縫いして端がほつれないようにします。約3ミリぐらいでいいかな。3ミリぐらいで縫ってひっくり返すと、こういう風に布端がほつれなくなるんで、これをもうちょい上に叩きつけようと思います。で、倒れ方向はこっち側なんで、こうついとった方がいい感じですね。そうで、気持ち上につけます。ここら辺でいいかなって感じで、作業しづらくなく、なおかつ下の方、ここら辺でしょうかね。でいいかと思います。はい、付け替えたという、場所が邪魔なんで。で、
でロックするのも同じとかなさそうな時はそういう風に対応しました。はい、じゃあいきます。で反対側もこれが切れればいいんですけど、厚みが切れるかな。なんかこれタックみたいにつまんでるやつですね。あんま切りたくないじゃ切りたくないな。ゴロつくからなっていう葛藤っすね。これは結構じゃあ思い切って切ります。ここの1センチ、1.5 ぐらいでもいいんですけど、こっち側ちょっと切ります。これはあれですね、ゴロつきをちょっと軽減させたい。こう分厚いんで、それがそのままいくと、ゴロゴロとしちゃうから、でこっちが2枚ぐらいなんで、ここは分厚くなるけど、で反対も同様に、これめちゃくちゃ薄くできるな。反対はまあ別にいいか。反対はこう邪魔にならないようにしときます。で1センチ 2.5 で縫ってきます。で縫い始めが汚くならないようにこう糸出しとくといいかもしれないです。はい、でこうその幅に折って縫い始める。はい、いきます。でその幅にキープで、目分量でまっすぐかなと思ったらいきます。で裏一応確認、ちょっとねじれましたね。ストップ。ここがねじれちゃったんで一回やり直します。こういうの早めに気づければ、なんでねじれたかちょっと分かんない。はい、もう一回針をここ止めるの忘れてましたね。はい、はい、これ以上広くなると、良くないんで、はい、手こずりましたが、さすがにもうやばいね。はい、いきます。結構流されやすい布かもしれないので、下引きながらか最悪サンドペーパー引きます。ここまでいってちょっと様子見てからサンドペーパー使うか決めます。ちょっと流されてヤバめなんで使おうと思います。まあこういうテロテロした生地とか厚いのだとなおさら上が流されてくる傾向があるんで、こうサンドペーパーを間に挟んで上が流されてくるのを防ぎたいと思います。このままいったら最後の縫い終わりが流されて不細工なことになりそうなんで、はい、
じゃあやり方は押さえに挟んでこのようにで、なおかつ折り幅キープしながらちょっと下を引いて縫い流されないようにこれ以上で縫っていくと、そうするとだいたい流されないでいけます。紙を踏まないように。で次の 2.5 も作って、でこのたるんどる分が流されてきちゃってるんで、これ以上流されんようにパッと見 2.5 でってやるとなんとか縫えます。でここも流されないようにこう流されてきたダブった分をつじつまここで合わせられるように挟んで、そのコバで入れ込みます。はい。で一旦見て目調子とかガタガタになってないか、はい大丈夫そうですね。で同じようにいきます。で挟んで幅キープ。でこっちも同様に。なんか気持ち太くなったな。つじつま合わせます。ここで太くなっちゃってます。でギリギリ終われるかなっていう際どいとこなんで、サンドペーパー忘れんようにとしっかり縫いずれんように。ここはちょっと難所ですね。今のところ大丈夫。ギリギリちょうどぐらいで終われたんで、セーフかなと思います。でだいたいまっすぐ縫えてるんで、はいちょっと手こずりましたが、あと仕上げしていきます。はい、
裏からアイロン当てます。であとはこのチャコで消えなそうだったらチャコ消し使います。